これで遊ぶよ。幼稚園10月号ホワイトトミカ思いっきり体験レッツプレイ。今回の付録はホワイトトミカと組み立てるトミカショップだ。番号と番号を合わせるのがコツ。もうショーケースっぽくなってきたね。トミカの看板くっつけてポンポン。トミカの箱も組み立てちゃうよ。おもちゃの箱そっくり。トミカは6台トミカをセットしてわー、中には真っ白なスポーツカーだ。日産フェアレディゼット、これもトミカショップに入れようっと。マークのお気に入りかも。出た、ハンバーガー。他にもいろいろ入れてみるといい感じになるね。透明シートを窓みたいにくっつけてトミカショップの完成。本当にお店みたいになった。いらっしゃいませ。トミカはいかがですか？そろそろ新しいトミカが欲しいな。お探し？早くてかっちょいいやつがいい。どれもかっちょいいからな。あ、この黄金トミカ見して。かしこまり。はい、どうぞ。はあ、速そうなランボルギーニだ。ミニーが持ってる黒いトミカもかっちょよくて速そう。元のバーガーカーと交換しようよ。お気に入りなのに。こんな遅そうな車じゃ交換できねえ。黄金トミカとレース対決しようよ。レース？勝った方が相手の車をもらえる。僕って天才じゃない？黄金トミカ速そうだな。僕が勝ったら黒いトミカをもらうぞ。僕が勝ったらこのかっちょいい GTR ももらうね。よし、じゃあ僕がコース作るね。簡単にしてね。僕は難しいコースでもいいよ。できた。もう6一周してゴール。ホワイトトミカで走るんだね。せっかくだしね。それじゃあレディー、よっしゃー、ぶっちぎるよー。ゴースタートダッシュ。おいやー、オラオラオラー。怖いよー。ぶっちぎりだぜベイビー。おっと、ベイビー選手早いです。クモリン選手はホワイトパワー。やっそー。最後のコーナーだぜ。じゃねえか。ソーリン行きます。オラオラオラ、おっきい。
両者一歩も譲りません。まだまだぶっちぎりだぜベイビー。おっと、ここで BB 選手が前に出た。こうなったらレインボーバー、飛んだ飛んだ飛んだ、えあさき、ここで逆転。ぶっちぎりレインボーゴール、やっほー、チキチクルリン。僕の負けだよ。はい、これ。いいの？それより BB もホワイトトミカをデコろうよ。楽しそう。ラインストーンでもっと速くしちゃおう。いいねいいね。あ、綺麗でカラフルなスポーツカーだ。日産フェアレディ Z。キラキラレインボー。トミカショップに飾ったらすんごい目立つね。ホワイトトミカ、お絵かきしてみたい子はグッドボタン。こっち。クイズタイム。緑のシールでデコったら何の動物の車になったかな。答えはコメント欄で教えてね。ピョンピョン跳ねたよね。そうだ、クルリン。今日のお絵かき、欲しいおもちゃがあったらコメントで教えてね。これどんな遊びした？